田原ガルフォード。いざ尋常に1本目勝負。田原2本目勝負。ガルフォード3本目勝負。勝負あり。素晴らしい悪夢だ。ガルフォード教えてやる。いざ尋常に1本目勝負。天草四郎の2本目勝負。今上源十郎何様のつもりだ。3本目勝負。勝負あり。この俺が天草四郎時貞いざ尋常に1本目勝負。丸よーし2本目勝負。旋風鉄山
り。青丸だ。尋常に1本目勝負。刻め静まる。ごめん。2本目勝負。勝負あり。刻め静まる。いざ尋常に1本目勝負。バサラ2本目勝負。勝負あり。振り切りバサラ。いざ尋常に1本目勝負。時間切れ。花封印ガイラ2本目勝負。勝負あり。花封印ガイラ。いざ尋常に1本目勝負。
時貞もならぬ。2本目勝負バクンブバクンブ上がってこいんか。覚悟見されよメッセージ上がってこいんか。バクンブ服部半蔵3本目勝負バクンブ勝負あり天草四郎時貞さあいざ尋常に1本目勝負時間切れ服部半蔵2本目勝負バクンブバクンブ時間切れ我が命服部半蔵いざ尋常に1本目勝負バクンブバクンブバクンブ時間切れナコルル2本目勝負バクンブバクンブ勝負ありナコルいざ尋常に1本目勝
勝負。リムルル。2本目勝負。勝負あり。リムルル。はあ、いざ尋常に1本目勝負。立花右京。2本目勝負。悪を召される五体消滅。服部半蔵。3本目勝負。勝負あり。服部半蔵。影とある。誰の時間だ。いざ尋常に1本目勝負。
だから3本目勝負。勝負あり。素晴らしい悪夢だ。占領京四郎